とにかく走ったので船ですかね。強盗シーン楽しかったから、ここいいからいっぱい聞いてほしい。一人じゃできないことも熱くなれる感じなんじゃないでしょうかね。信じられないぐらい近いなんでモニだけいつもこんな近いのねえ可愛いです キモい感じに言っちゃった最初で今ブルーベリーブルーベリーもこんな死んだ状態でリンゴ食べれるのか馬んとこ行くか。前噛まれましたよね。え、この前のあそこ前の前よりはだいぶなんかなぎちゃんじゃなくてなんかそれ見たそれ甘噛みじゃなくて大丈夫え、みんな食べてんの実はそうだよねちょっとなんかなんかね、いや、じゃあ食べたらよかったじゃあ食べればよかったかなみたいな気持ちになってきた。すごいなんかカラコンしてるみたいになってる。設定的にはそのこの前に博物館で盗んで夜逃げ切って仕事したんだ。そうで朝って感じ、おはようって感じでいいのかもしれない。これ開けるバチグーバチグーシュッカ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 シュッ、お前ポーズ
ごめんなさい。モデル浮いてないわ。あの歌何歌ってるんですか？初めて聞かれたな。あの歌は最近はジャパニーズハウスです。鼻歌さえもジャパニーズハウスです。あとはドゥアリパとか歌ってます。どうもありがとうございます。改めて質問を変えます。改めてビリー・アイリッシュさんです。あノーシャンアイズです。お前あのアコギ弾いてた。これしか聞いてないし、これしか歌ってないし、これしか知らないです。お願いします。躍動感出してる。躍動感出してる。甘いささやきも誘惑だって必要じゃん。下げよこの胸、待ちわびた憧れだった。もういい加減、約束は後戻りできない。粋な走ったので、いろんなところ走っていろんなところに行って、なかなかないですよね。船ですか、ね、船で立つことですね。立つことが全てでした。頑張ったので、優しく見届けてください。強盗シーン楽しかったから見てほしい。楽しかったし、なんかすごい場所も素敵だったから楽しみだなっていうのと、かっこいいからいっぱい聞いてほしい。一人じゃできないこともみんな一緒ならできるっていう感じですね。なんかそうすごいね、前からできてたんですけど、なんか今でも響くみたいな感じ。なんか何歳になっても熱くなれる感じなんじゃないでしょうかね。信じられないぐらい近いです。